で、ちょっと水野くん、はい、なんか寂しいと思わなかったですか？そうですね。なんか音が iPhone から音が iPhone から出てる。出てなかったです。音が iPhone から出てる。そうですね。はい。この映してる時は、音はこの iPhone のスピーカーから出るということになります。基本は。ただし、オタレコ TV の読者の方は結構持ってると思いますが、スピーカーですね。スピーカーありますよね。スピーカーある人は朗報です。なんと、これ繋ぐだけで、ここのオーディオ出力、これが使えます。オーディオ出力。はい。これをケーブルで挿してください。ということで、これ挿して、まあ、ミキサーのボリュームを上げると、どうなるか、というと、ちょっとやってみましょう。はい。どうですか、水野くん。音もバッチリですね。なんとスピーカーから出る音がもうローの具合が違いますね。そうですね、はい、スカスカだった iPhone からの音が比べると全然違います、はい、違うということで、これはかなりやばいです。なんかちょっと映画気分ですね、ここまで来ると。いや、映画見れますよね、実際。全然見れるよね。ちなみに何見たいですか、映画。映画ですか。はい。パルプフィクションですか。パルプフィクションですか。僕はね、なんだろうな、ドラえもんと言いたいとこだけど、バックトゥーザフューチャーですかね。はい、やっぱり。あと、勝手にしやがれとかね。ああ、はい。はい。フランス映画なんかもちょっといいかなっていう。お酒でも飲みながらね、はい、みたいな感じです。で、もちろんですね、iPhone で撮った動画ですね、これなんかももちろん映ります。はい、ちょっとやってみましょうか。このように、これ陽介カニの思い出の数々が、お、この DJ は誰だ。あ、ジャックが映ってるじゃないか、後ろに。ということで、はい、キューバートがドゥードゥに来た時の映像ですね。こんな感じで、もう、はい、ということで、もう本当にテレビのような感じで映るということになります。そして、一回電気つきましょうか。さらにですね、こんなんじゃ終わらないぞということで、はい、さらに、ハイグレードな画質を求めようということで、オタレコではですね、ついにごめんなさい、これケーブルピンピンしてるとこういうハメになるんで、精密機械なんで大事に扱ってくださいね。あれ以来じゃないの。なんだったっけ。ビームズ以来。ビームズ以来の事故でしたね、これ。あれ。ついに、オタイレコードもですね、テロ組織に加担したということで。はい、どうぞ水野くん。こんな感じですか。こんな感じですね。はい、バズーカを入荷しました。はい。原理主義者、なんとか原理主義者の皆さんためにですね、激安でバズーカを仕入れさせていただきました。はい。ということで、これです。はい。このバズーカはですね、実は解体できます。はい、いきますよ。これもうトランスフォーマー的な感じですから、まず、ここを、こういう風にカチャンと、ちょっと硬いな、これ。やってください。それでこれを上げる。で、そうして、これを、反対。回します。はい、回しました。で、これを伸ばし、はい、足を開く、足開いた、はい、で、これを伸ばす、はい、伸ばした。で、この青をカチャッとやる、はい、こっち側にした方が皆さんに見えやすいんじゃない。はい、はい、で、これをなんと上げると、上げてからのこれです。はい、どうですか。はい、これでこういう感じでこう
白バッグなんかスタジオ的な感じですよね。はい、というふうで、なんと自立型プロジェクターということで、バズーカではないです。はい、殺傷能力もないです。はい、ということで、これも用意しました。これの複合技で楽しんでいただく。